H ニュースチャンネルへようこそ。安全で幸せな1日を。タオシンへようこそ。こんにちは、みんな。私は、タオシンです。古来より人々は、この世には幽霊が存在すると信じてきました。人は死後、天国に行くか地獄に行くか、人間として生まれ変わるか動物の世界に入るかのいずれかです。しかし、生まれ変わりたい人もいれば、生まれ変われない人もいます。転生したくなかったし、罰を受けたくなかったので、孤独な幽霊になりました。幽霊には、たくさんの種類があります。そのうちの一人は変態幽霊です。今日、タオシンは、盗作した幽霊についての超自然的な話をします。この話をする前に、タオシンは皆さんに聞きたいと思っています。幽霊にストーカーされる症状をご存知ですか？ご存じない方のために、プログラムの最後にダウジング・ヒューガ先生から教えてもらったことをお話しします。次の物語は、スーパーナチュラルコミューンからのものです。タオシンホイが一人称で語ります。私には、シャオルという名前のガールフレンドがいます。私たちは寝室が3つあるアパートを借りており、シャオルーさんは妊娠5ヶ月になった後、陣痛を促す薬を服用するために秘密の診療所に行くことを余儀なくされました。その結果、トイレに行った際に、胎児が産道から外れてトイレに落ちてしまったのです。私はとても怖かったので、トイレの水栓部分を押して彼を流しました。フォローアップの走破手術の後、私は療養するために家に帰りました。トイレを流してから半年後の出来事で、そんな日々が過ぎた。ザイアオールーアイオー本当に健康でした。かなり丈夫で、痛みもかゆみもありませんでした。実際、彼は特別な療養はしていませんでした。おそらく彼は当時まだ若く、まだ20歳くらいでした。彼はまだ踊って酒を飲んでいた。彼には次から次へと彼氏ができた。ある日突然、シャオルーが夜になると派手になり始めることに奇妙に感じました。彼女は寝ている時にうめき声を上げていて、それは少し奇妙でした。私は彼女に、とにかく卒業するつもりだと言いました。彼女はトイレ好きのスイートに住んでいた。彼女はより多くのお金を支払ったので、卒業後に別々の道を歩むまでさらに2ヶ月待つ必要がありました。彼女は本当に盲目で腐っているので、もう連絡したくありません。これが約1週間続いています。シャオルの顔はますます醜くなっていると感じます。そして彼女は俗に言う黒い目をしています。時には首を吊ることもある。こんな人を見るのは生まれて初めてです。顔全体が霧の層のようで、瞳は異点に焦点が合わないかのようにさまよう。私たちは皆、彼女があなたと同じだと言った。毎日彼氏を連れて帰るのに疲れていませんか？というのは、その時、シャオルはドアを入るとすぐに部屋に閉じこもり、それからみんなで外に出たのに、シャオルはまだ寝ていたからです。この時、少女は、いいえ、誰も連れて帰っていません、と答えた。それから私は、二人は毎晩真夜中に、と言いました。3時くらいになると、あそこで変な音がして、彼氏連れて帰ってないって言ってたよね。その時初めてシャオルは、私がいなかったら毎晩悪夢を見るだろうと言いました。体中に紫色の血管があり、緑色の肌を持つヒキガエルの精霊が私と一晩中セックスしてくれる夢を見たものです。私はほとんど疲れ果てていたので、こう言いました。それで、どうするつもりですか？誰かがそれを処理する必要がありますか？シャオルは、いいえ、それはただの夢です、と言いました。何を恐れる必要がありますか？そのままシャオルは化粧をしに部屋に戻った。彼女の化粧を終えた後、私は奇妙な気分になった。シャオルは目の周りにマスカラを塗っているので変な気分になった。ぼやけるまで塗って下まつげまで広げ、目全体が見えるようになりました。赤ちゃんのメイクが崩れたような感じで、そのまま出て行ってしまった。彼女は崩れた赤ちゃんの化粧をして、こうやって遊びに出かけました。その化粧をしたまま、私は彼女の背中を無言で見つめることしかできず、今は夜の7時ですと言いたいです。誰かを怖がらせるために出かけますか？
次の日学校でクラスメートが私のところに来て、あなたのルームメイトのシャオルーが困っているようだと言いました。昨日、彼女がパンダのような目をして道端を歩いているのを見ましたが、明らかに平らなボトムスを履いていました。つま先まで靴を履いて歩いてみてはいかがでしょうか？しぶしぶシャオルの人気と思想は私たち常名の者には理解できないとしか言えず、この話題は終わります。実はその時、私もシャオルさんの家族に連絡を取ろうと思ったんです。シャオルの家はとても裕福ですが、家族との関係はあまり良くなかったので、結局手放しました。さらに1週間が経過し、彼女は数日間自分の部屋に閉じこもった。彼女の部屋をノックすると、いつも返事があった。安心して生活することに変わりはないよと言いたかったので、あまり考えませんでした。ある日、半日授業から帰ってくると、リビングのソファーに男らしく足を広げて座っている彼女の姿があった。シャオルがいつも座っているのは奇妙だと言いたかったこんな風に、どうして彼女は突然こんな風になってしまったのでしょうか？突然シャオルはこうやって座った。恐ろしいのは、彼女が話した声は彼女のものではなく、男の声だったということです。シャオルは自分のことは気にしないでください。私が何を言っているのですか？と言いました。このシャオルはもう一度、私が彼女を連れ去りたい、と言い、そして突然、映画のあらすじのように本物のシャオルに変身し、非常に恐ろしい声で、私を助けてください、と言った。さっきせいで降りた子が私を探しに戻ってきました。彼は復讐のためにヒキガエルの魂を持って私のところにやってきました。お母さんあなたはとても残酷です。あなたは私を水筒に押し込んだので、私は毎日虫に刺されました。その後、シャオルが立ち上がったので、私は言いました。どうするつもりですか？本当にシャオル。子供が素敵なところに連れて行きたいと言って一緒に行こうと言いました。シャオルはパジャマ姿でドアに向かって歩いた。私はシャオルの手を掴んでソファーに戻そうとした。彼女は突然私を見つめた。まるで映画のあらすじのような、不釣り合いに大きくも小さくもあった、充血した目は今でも覚えています。それは、男の、彼女の命を奪うために出てくる命令がある、という言葉に置き換えられた。突然シャオルーの声に変わり、彼の目の色が再び変わりました。彼は泣き叫んで、助けて、と言った。彼は私を場所を探すために連れて行きたかったのです。外出したくなかった。この時、シャオルの力が弱くなってきたので、私は彼女をソファーに引き戻しました。彼女がバスローブのようなパジャマの紐を外した場所はたまたまソファーだった。私は彼女の手を布製のストラップで縛りましたが、彼女を傷つけるのを恐れてあまりきつく縛る勇気はなかったので、足も縛ることができるかどうかを確認するために別のものを探して向きを変えました。彼女は実際にキッチンに駆け込み、ナイフを手に入れました。こうやって私を指さして男の声で言ってください。私があなたを直接滅ぼすということを信じますか？どこで勇気が出たのかわかりません。実際に私は胸を張って彼女に、さあ、と言いました。すると、おばあちゃんはゆっくりと包丁を置き、実際にソファーに座ってしまいました。そのまま私と彼女は肩を寄せ合ってソファーに座っていたのですが、急に異様な空気になりました。実はちょっと毛深かったんです。時を刻む音が聞こえた。今、どのシャオルと一緒に座っているのかわかりません。シャオルは実際に眠ってしまった。彼女の寝顔を見て、人間はこんなにやつれてしまうものなのかと思いました。彼女の目の下のクマは、彼女が長い間よく眠れなかったからかもしれません。さらに、彼女のエネルギーはヒキガエルのエッセンスによってほとんど枯渇しており、目の下には言葉で説明するのが難しい一種のクマができていました。この子は私が知っている、常に美しさを愛する女の子ではありませんでした。私はただ彼女と一緒にソファーに静かに座っていました。そして私の心は数えきれないほどの考えが私の心に浮かびました。シャオルが次のラウンドでどんなトリックをするかわかりませんでした。
突然シャオルが目を覚まし、毎日ベッドに来てせがんでいるヒキガエルの霊が、幼児の霊が連れてきたヒキガエルの霊だったことが分かったと言いました。彼女は自分の修練が非常に高いと感じました。最初は夜に来て、その後は昼間に来ました。彼女を連れ出すとき、私は彼女の肩に頭を置き、彼女の周りに手を置きました。それから私は彼女のかかとの下に足を入れて、彼女が足で歩けるようにしました。もっと持ち運びに便利な場所を探していたようです。私は彼女の家まで歩いて行きましたが、シャオルは家に戻る前に外で苦労し続けました。その時、私は突然、彼女が足の下に他人の足を置いているので、彼女が手に足を乗せて歩いているのを他の人が見ていることに気づきました。その後、彼女に連絡することにしました。父親は家族と共に約2時間で到着した。翌日、とても効果があると聞いた近くの神社に連れて行きました。治療も受けず、神社を破壊したりもした。後で聞いたところによると、薬をもらうために彼女を精神科外来に連れて行ったが、それも現れなかった。症状が良くなった後、彼女を尿検査に連れて行きましたが、薬は見つかりませんでした。その後、彼女の現在のボーイフレンドは中国から医療を行うために帰国した専門家に路上で会い、彼を呼び止めた。彼は私がそれに対処するのを手伝ってくれました。その後、私はシャオルとの連絡をやめた。彼女は結婚して3人の子供を産んだと聞きました。この話をした後、タオシンは、これはまさにその結果を刈り取るようなものだと言いたかったのです。誰もが自分の体と命をもっと大切にし、必要な対策を講じましょう。男の子に説得されたからといってやらないでください。安全対策を講じなければ、最終的に妊娠するのはあなたであり、今回はすべてあなたがヒキガエルの精霊のせいです。しかし、孤独な幽霊は本当に変態なのでしょうか？タオシンは本当にあると教えてくれます。次に、みだらな幽霊の話をします。私は眠りが浅いので、誰かに触れられる限り感じてしまうので、その夜は早く寝ました。その日、私は寝方を知りませんでした。どれくらいの間、私はトランス状態にあり、常に誰かが私に触れているように感じていましたか？きっと妹が振り向いたのだと思ったを行って、うっかり彼女の足で私に触れてしまったのですよね。だから私はあまり注意を払いたくなかったので、向きを変えて眠り続けるつもりでした。寝返りを打とうとした時、突然誰かに重く押し付けられたような気がしました。その重さは大人の重さのようなものでした。それから私は自分の布団を触りました。誰かに服を託し上げられて、お腹に涼しい風が当たったような気がしませんか？私の妹は無遊病ですか？そこで私は重たい目を上げて左を見た。私の妹は別の隅で寝ていました。彼女はぐっすり眠っていました。ふと目の前を見ると、人の形をした霧が見えました。とんでもない。私は幽霊にベッドに押し付けられていたのでしょうか？私はこれまで幽霊にベッドに押し倒されたことはありましたが、服を引きずり下ろされたことはありませんでした。とても怖かったので、服と布団を託し上げて眠り続けました。それから間もなく、私の服は再び脱がされました。そして、もはやそれを一重に引き離すようなものではありません。引き裂かれると表現する方が適切です。ここが重要なポイントです。ズボンも下げられました。この時点で眠気は完全に消えていました。服を着てズボンを着ようとした時、全く動けないことに気づきました。手足を押さえつけられたようで、全く動けませんでした。次の瞬間、血を吐きそうになるまで体が揺さぶられたような気がした。それから何度も何度も投げ飛ばされました。いつまでかわかりません。私は彼に保護があるかどうかについて考えていました。これを行った後、妊娠するかどうかを確認してみました。その後、ようやく体を押したり揺すったりするのをやめました。誇張されている部分は、実際の人間のように感じられるということです。その夜の後、私は本当に疲れていました。目が覚めた時、やるべきかどうか迷っていました。
お母さんに伝えて。痴漢にレイプされるのは本当に恥ずかしいと思っているのですが、これを言ったら本当に信じてくれる人はいるでしょうか？その後、彼は3日連続で登場した。同じかどうかはわかりませんが、手順は全く同じだったので、おそらく同じものだと思います。3日目、どうしても我慢できずにこの件を伝えました。母が言いました。母さん、私そこには、部屋の中に男性の幽霊がいて、私に話しかけていました。母さんはその時に電話に出ました。彼はあなたの服をあげましたか？それであなたとセックスするの私は言いました。どうやってわかるのですか？昨日あなたの部屋で昼寝をしていた時に全く同じことに遭遇したと母が言ったのですが、それはまさに本物の人間のように感じました。最初は夢だと思ってたんだけど、君も見たみたいだから本物だよ、と言い続けた。ママどうする？ママはさっき言った。着替えて一緒に出かけましょう。私たちが出かけた後、母はお寺に行き、質問し、神様に決断をしてもらいます。神々は私たちが浮いているものを取り除き、阿鼻地獄に送るのを手伝ってくれます。最後に、この馬鹿げた事件は終わり、世界は終わります。本当に道路に幽霊がいる場合、幽霊に追われているかどうかをどうやって判断できるのでしょうか？これらは先生が私に教えてくれた7つの方法です。誰かが追加できる場合は、メッセージボックスに追加することもできます。最初の第6感、あなたには感覚があり、それは直感です。時々、誰かが突然あなたを見つめます。部屋の隅、ベッドの下、ドアのそばにある場合もあります。しかし、この突然の感覚は、幽霊が存在する可能性があることを証明するのに十分です。それはあなたにとって有害ではないかもしれませんが、ただ通り過ぎているだけかもしれません。二つ目の温度は、体温計の温度ではなく、突然急激に低下する体温です。幽霊の磁場は人間の磁場とは異なります。それらの磁場は比較的低いです。突然鳥肌が立つような気分になります。このように感じたら、近くに幽霊がいる可能性があります。3番目のタイプの電気ゴーストの磁場は、電化製品、照明、テレビ、冷蔵庫、携帯電話に影響を与える可能性があります。突然制御を失うと、点滅して自動的に切り替わります。壊れていなければ、犬が突然特定の場所を見つめたり、猫が突然奇妙な行動をしたりした場合は、本当に幽霊がいると疑う必要はありません。ノックの5番目のタイプは、それ自体を発現できない一種の精神が存在することです。他のアイテムを通してしか存在を知らせることができないため、常にノックオンに遭遇する冒険生放送があります。これは私がここにいるとあなたに告げている幽霊です。ここには出ていけという警告もあります。第6の味覚は一部の精霊が匂いを発してそれを知らせてくれることです。神様を含む幽霊だけでなく、家の中で誰もタバコを吸っていないのに、突然蚊の中が香ばしい匂いがすることがあります。しかし、突然煙の匂いが漂ってきました。このような状況が存在する場合、あなたの家の中に幽霊がいる可能性があることを意味します。第7の精霊。精神がますます悪くなり、どんなに寝てもよく眠れないと感じたら、悪夢やエロティックな夢、様々な夢をよく見るようになります。が吸い取られていく。神殿に行って、もっと役立つかどうかを確認してください。このような状況に遭遇したことがありますか？何かあれば、これまでの経験についてメッセージを残してください。今日の超自然的な話はここまでです。メッセージボックスにはさらに超常現象の物語があります。下にスクロールして読むことができます。私の名前はタオシンです。次回を愛しましょう。